皆さんこんにちは。こんにちは。こんにちは。爆買い客のシリーズでございます。いや音に流されすぎおしゃれだから格好が無理なのよ。さあ、はい、最近おなじみの舞台銀座銀座今回はね、久しぶりのインスタバトル。前回3位にして3位僕ですね。何やったの？スーツ生活ですね。あ、まだしてない。スーツ生活まだしてない。してない。10万ですか？10万。まあ、ということで今回何位にしましょうか。1位にしましょうか。そうしよう。いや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 、じゃんけんしよう。まあ、仕方がない。まあ、じゃあ誰が1位？1、2、3、4。最初はグー、じゃんけんぽい。4位。ということでね、じゃあ1位ということで。なんでだよ。1位で。本当だよ。1位の方が4位これ1位だろ。いや、ほんじゃ手っ取り早い。君たちプラス何本いいねしてください。じゃあさすがにもう500です。いや、あとはまあ、自分が1位だと思うなら僕の順位を下げてくださいてかお願いすればいいだけですよ。もう僕1位なんですよ。だから今回皆さんいいねしないでね。お願いします。こういうこと言うとなんかバカいい。今回の罰ゲームはですね、はい、一人でキャバクラに行ってもらいます。あ、なるほど。わぁおぉとか言われてた。本当に空気のノリのいいねが少なかったら俺の可能性大だ。いいね、本当に激昇で。僕も激昇だな。めっちゃターボーにいいねしてください。キャバクラ行きたい。今回ワンアイテム以上はハイブランドしかない銀座で、はい、何かしらを買っていただく。今日僕、はい、5万以内しか絶対使わないんで、おう、止めてね。お前もう酒という買い物という、なんで自制できない。ちょっとだけね、やっぱ欲しいマネキンがあったんで。あ、何のブランドかわからんと。額もわかんない。おわ、ね、まあちょっと楽しみにということで。おお、やっていきましょう。やっていきましょう。インスタチェックよろしく。はい、というわけで僕はもうお酒に買ってきちゃいました。詳しい紹介は後でのお楽しみ。はい、終わりました。夜ですね。いや、買いましたね。あ、いっぱい買ったよ。何買ったかはまあ後々言うんですけどね。はい。 あれ、どうしたんですか。やったな、お前ら。何、何、どうしたの。超えたぞ。ん、5超えたぞ。これは確信犯ですね。自分からやってました。はい、再現します。まあ、まず5万分ぐらい買いました。はいはいはい。恭平がバーバリー行ってて欲しいものがあったみたいで、それを装着してなんか似合うな俺とか言って似合うねって言ったら買ってました。買ってるね。フラグすぎたね。そうですね。まあ気持ちいいということで。まあそうです、気持ちきればいいんです。あとはもう皆さんにインスタを見てフォローしてもらう、それだけです。それだけ。本当にいいねしないでください。マジでこれほんまに帰宅。あー、まあ次の日なんで後日。じゃあということで、いつも通りこっから物を紹介してインスタの写真を載せ、どんなポイントなのか、もう僕から言っていいですか。あー、どうぞ。僕が買ったのはこちらです。テレポン。なんて読むでしょうか。わかります？いや、もう余裕ですよ、これは。うわー、肉が殴られる音した。ヌメロベントゥール、まあ、有楽町のね、はい、ルミネに入ってますよ。もうビビりますよ。パリコレです。こちらですよ。やばいジャケットなんです。やばいね、これ超おしゃ。見てください、ここにちゃんとね、ヌメロベントゥール。うわー、あ、これ鮮やかな青めっちゃ好きで。うわー、うわー、やばい。あ、すごい。もういい、もういい。こういう、これも1位やな。1位。あ、そうだ。一人でキャバクラに行ってもらいます。キャバクラに行ってもらいます。これ危ねえよ。社長の付き合いで、まあ、銀座とかあの辺よく行くんだけど、たまたまその有楽町のルミネ行った時にマネキンでこれ着てあって、何これと思ったら、めっちゃせっかちな社長だったから、あ、写真すら撮れないみたいな。なくなったらもう悔やまれる。5人全員同じに聞こえたってことはやっぱそういうこと。ほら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 、怖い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 、やばい。ん？そこじゃない。顔がね、顔ね。ない、大丈夫。怖っ。こっからする。なんでないです。しゃあ、なんかやってますよ。え？え、なんか。聞こえた。どうも何も言ってないでしょ。何も言ってないよ、俺。どうも何も言ってないでしょ。どうも何も言ってないでしょ。どうも何も言ってないでしょ。でちょまヌメロベントゥール興味津々やん。もう起動する？シリ、これ勝手に反応してる。やばい。うわ、シリ反応してるよ、勝手に。イチロー君に電話って何？何で言うの？めっちゃ気持ち悪い。めっちゃ気持ち悪い。普通に急に下で開いてたけど、怖いよね、絶
っと高い。ファッション性がやばいじゃん。9万円。安っ9万。安くはない。安っ。ジャケットで9万って安くない？あーではないでしょ。取り戻しましょう。1年前までね、3000円以上は服じゃねえって言ってた。まあでもあれですよ、皆さんね、金銭感覚狂ってもいいんですけど、うんうん、いつになっても小さいもので幸せをかみしめれる人間になってください。はい、わかりました。で、まあこの今回のねコーディネートのテーマ、ファッショニスタ、俺、自己主張の強さ。どうせのりくん1だと思います。まあまあ、はい、じゃあ次僕紹介します。なんかバーバリーでいろいろ買いました。ありがとうございました。なんだなんだこれは。もしやお前欲しいと狙っていた、はい、ワイスリーです。最近僕がちょっと推しているブランド、幼児山本。Y3 は幼児山本さんとアディダスのコラボブランドなんです。コラボなんだ。 Y って幼次郎の Y だから。で、このアディダスの3本線ということで Y3。 なるよなるよ。はい、ということでもう一つ、これ帽子買いました。おっと、うわっ、出たバーバリー。いくらですか？7万でした。バーバリーで。そう、購入とテーマ、はい、幼児統合1位です。違うわ。1位の方は1人でいつもビリ争いの方。はい、こちらでございます。僕はグッチ一筋なんですよ。グッチじゃん。しかもこれあれでしょ、今プレミアついてんでしょ。グッチのね、あのお姉さんが言ってたのよ。ブランド投資成功です。1位。俺これと共に寝たかどんなレベルだよ。もう開けたくて開けたくてしょうがない。バカサイ、パンドラの箱が。うわぁ、そうなんです。グッチさんは一足ずつ入っているんです。じゃあもう高ぶってますから。ちょまちょまそうちょまちょま、はい、行きます。やってる。後ろが開けてる。この存在感のデカさよ。ここにちゃんとグッチって書いてあります。後ろにもグッチって書いております。でね、これね、めちゃめちゃ履き心地がいいんすよ。テーマはグッチの道を行く男、グッチの駆動者、ジージー。これぞ GG。 不老者、不老者、不老者ってお前。お値段なんと13万円。13万。お前下半身26万やないか。下半身13万でしょ。やばそうだね。それが5万でしょ。ジャケットが15万ですね。50万コーデとなっちゃいました。こんな男が。確かにな。いやでもかっこいいよ、ほんとに。ほんまにかっこいい。俺も欲しかったよ、これ。いいなぁ。殴るな！ちょ、俺 A うまいからさ、こっちでも貸してよ。そこのね、ばっか見やがって。カウボーイか、お前は。はい、ということで、以上、インスタ。まだ、今日で30秒ぐらいで。あ、30秒でいいよ。30秒でもいいよ。お願いします。どけどけどけ、邪魔だ。はい、恭平です。はい、来た。じゃあ、まずバーバリーね。バーバリー。リカプライ袋。でかい。何かな、それは。じゃじゃーん。え、これもわかんない。まだわかんない。まだわかんない。何かな、何かな。何かな、何かな。お前、マジで焼肉の板にこうやって。うわ、じゃじゃーん。うわ、涙。舐めてってた。舐めて、舐めて、舐めて。バーバリーのスニーカーでございます。僕もめっちゃいいです。はい、じゃあテーマお願いします。あ、テーマ。いや、まあ、あー、まあいいか。テーマで。テーマ。テーマ、まあいいか。ありがとうございます。ありがとうございます。ちゃんとインスタでまあいいかで来てるかチェックしてくださいね。来てなかったら、プレゼント企画でこれやりますんで。はい。いくら？わかってたわ。7万5000円です。僕30秒で終わるんで、まあみんなね、こうやって値段高いけど、僕だけエイプです。ありがとうございます。やめろ、エイプのマイナスブランド。ああ、どうぞ。今のは俺が肩かけてた。そこ怖い。怖いって。やばいって、マジで。ゴーリー、そういうことするからじゃん、お前が。お前だよ、やってんの。これエイプの、ほら、オレンジの短パン。暑いだからさ、あのオレンジの短パン買って、もう一個。後ろいる。え、そしたら嘘。嘘。ちょっとちょっとどうしよう。今ちょっと開いてるからマジビビった。これは？これは開いてんの？ネタでは済まないやつですけど。あ、でね、もう一個これ。はい。ビブス。ちょっとビブス買おうかなと思いまして。おお。エイプにいいビブスが売ってたんですよ。袋割れて出てきてモデル。まあこれで僕は1位確定ですわ。ありがとうございます。あ、じゃあ1位だよね。あ、全然です。ああ、キャバクラ行こうぜ。そういうモチベーションやめようよ。前にさしては思わないで。テーマ。テーマ。もちろん炎天下で。わからんわからん。もちろんの使い方で。欲しいのに。借り続けるエンドレスない。ではお値段ね、2万ぐらい。これが正常ですよ。こっからは皆さんインスタグラムに飛んでもらって、概要欄になりますので、そちらから好きなコーディネートいいねしてもらって、今回1位の方一人でキャバクラ行って動画撮ってきてもらいます。罰ゲームとなっております。はい、それでは次のインスタグラムバトルでお会いしましょう。バシャンス。バシャンス。バシャンス。
だけ止まらない。